空高く吹き上がるキノコ状の炎。辺り一面が明るくなるほど大きな爆発です。先月31日夜9時過ぎ、中国寧夏回族自治区の銀川市郊外で爆発が起きました。中国メディアによりますと、爆発が起きたのは化学工場で、アントラセン油という物質を保管していたタンクが爆発し炎上したということです。配管に亀裂が入ったことが原因だということで、この爆発により2人が怪我をしました。